人類が増えすぎた人口を宇宙に移民させるようになってすでに半世紀が過ぎている。地球の周りの巨大な人口都市は人類の第二の故郷となり、人々はそこで子を産み育て、そして死んでいった。宇宙世紀0079、地球から最も遠い宇宙都市サイド3はジオン公国を名乗り、地球連邦政府に独立戦争を挑んできた。この1ヶ月余りの戦いでジオン公国と連邦軍は総人口の半分を死に至らしめた。人々は自らの行為に恐怖した。はい、皆さんこんにちは、ワダルユリブシです。今回はスーパーファミコンのゲーム、機動戦士ガンダムクロスディメンション0079、続きをプレイしていきたいと思います。では装備の確認ですね。どうやらハヤトも今回からガンキャノンに乗り換えていますね。レベルが3なのでちょっとなかなか使いづらいかなと思うんですけど、アムロのレベルがだいぶ上がっているというのもあるので、まあ、今回はですね、カイト、ハヤトのガンキャノンも積極的に前線へと出していきたいと思います。前回の最後、スレッガーさんがホワイトベース隊に加わっていますので、おそらくコアブースターで出るんじゃないかなと思います。まずはセーレさんのコアブースター。そしてスレッガーさんですね。スレッガーさんもね、映画クペルスドアンの島では、ジムに乗ってたりしましたけど、ここでは、予定通りというか原作通りですね。では今マップの中心部にいますので、3方向にそれぞれみんな散らしていきましょう。ザックがいる。ちょっとまずはやっぱりお話した通りですね、ガンダム以外のレベリングもしておきたいので、ちょっとここはピンポイント攻撃を入れておきましょう。これが回のガンキャノンですね。一回で倒しきれないのか、ちょっと厳しいね、こうなるんで。2しか与えられないのか。これでもう、ハヤトが死んだ。早すぎるよ、ハヤト。ちょっとこれ想定外に早かったなぁ。となるとちょっと回のレベルを上げてるしかないかな。射撃戦だとちょっとガンダムの出が悪いというか、それなりに食らうというか、そういう傾向がある上に、接近戦だとガンキャノンは厳しいな。倒しきれないもんね、ビームライフのピンポイント攻撃で。今までだとザク相手であれば、カイのガンキャノンのピンポイント攻撃で撃破できてたんですけどね。これはちょっとしょうがない部分あるかなと思います。
1しか攻撃が当たらないとか、絶望しかないだろう。1はきついよな。しかもここは射程外か。あんまり接近したくなかったけど、しょうがないな。しかも4回攻撃で殴られて100を食らう。最後もうちょっとレベル上げてパラメーターを注入して射撃戦で少な…ガードされたのか。少なくとも一撃で倒せる、ピンポイント攻撃で一撃で倒せるところまで持ってきたかったですね。しかも弾切れか。だいぶ目論が変わってきちゃいましたね。では次のマップに移動しましょう。ちょっと方向を変えたいなっていうふうに思ったんですけど、なかなかちょっとそういうふうにいかないかな。マガジンがあった。これは会員にとっては助かるな。ちょっとですけどね、ビームライフが回復してくれるのはありがたいかな。まあ、ハヤトはもう戦力にならなくなってしまったんで、しかも敵の攻撃も一回受け止められるかどうかっていう、まあそういう感じですね。敵はもうドミノ出てきてるし、かなり強敵揃いだな。またアムロのレベルが上がった。アムロばっかり、ね、こうレベルが、上がってってしまう感じになってますけど、まあ、これもしょうがないですね。この後もしアムロが出れないパートとかがもしあるんだったらもう致命的になっちゃうので、まあせめて回は鍛えといてもいいのかなっていう感じはやっぱりしますよね。なのでちょっと回はせっかくマガジンも拾ったので攻撃していきましょう。どうもね、このピンポン攻撃で一撃で倒せるぐらいになってくる。おお、なってる。これでちょっとは回に使いやすくなったかな。あとはマガジン、ビームライフのマガジンの残弾ですかね、注意しなきゃいけないのは。近接格闘戦になると、バルカンで応戦するしかないので、だいぶ削られるな。だいぶ削られる。待ってくれ。ここまでやられたか。いや。しかもさらにここで44も食らうのか。ちょっと回もレベル1個上げただけで全然離脱かな、これはな。うわ、こっちに来たよ。やられた。まあ回はレベル1上げるのが精一杯でしたね。マップ移動を最初にするユニットは、まあ、ガンダムにした方がいいかな。今みたいに海が先行したその場所にザクがもういるとかだとどうにもならないみたいな。ちょっとガンダムが削られてきてるので、できれば格闘戦を避けて、射撃戦で、まあ、あの残弾は消耗しますけども、エネルギーの消耗自体は避けていけたらいいかなと思うところで、そうですか。
食らう。まずいな、もう本当にジャンダムを削られすぎてる。いやここに来てこれか、ガードされたか。かー、厳しいなー。うわー、やられた。ちょっとじゃあまた戻ってきます。カイもここまで頑張ってくれたんですが、ちょっとそろそろマガジン的にもエネルギー的にもきつくなってきてるかな。いや本当にね、敵が強くなってきててなかなか苦戦しますね。ただ、カイが頑張ってくれてきたおかげで、まあ、多少ガンダムが前回よりも余力を残してるっていう状況ではあるので、まあ、カイはですね、できればもう1レベルぐらい上げたいなっていうところがあるんですけど、まあ、最悪このステージクリアできれば OK と、ちょっとそういう感じで進めていければいいかなと思います。よし、ここでバズーカが、重なってるんで2人とも食らいそうだな。大丈夫だ。ガンダムを先行させて、まず書き入れしてみよう。で、すかさずピンポイント攻撃で、この見えてるザクを打ち払う。もう1個ぐらいマガジンがでもいいかなって感じですね。回に関しては。なんとかレベリングしたい。バルカンで仕留める。来るか、かなり数が多いですね。またここでバズーカを食らう距離感で2人が出てきちゃうっていうのはね、ちょっとあまり良くなかったですね。かわしてくるな。してくる。何者なんだこいつは。横から接近してきてるやつかいかな。ビームライフのピンポイント攻撃、これで仕留める。もうガンダムは逃がしたい。これ以上ガンダム、うわ、ここで防御されたか。きついな、しょうがないな。強い。かわしてくる上に4回攻撃か。だいぶ強くなってきてるな。もう回は禁止の状態、まあ、持たないと思うので、あー苦しくなってきましたね。ちょっと回を先行させて、ビームライフルも持てない。ただそうなると敵の位置は分かったので、これでガンダムを突入させて確実にまず一つ取りましょう。
よし、予定通り取れた。で、回を合流させます。もう回は、ここまで来たらもう1レベル上げたかったですけど、かまいせ犬扱いでもしょうがないかな。もう本当にガンダムを無駄なダメージは食らえないぐらい減ってるので。またレベルが上がった。ガンダムだけガンガンレベル上がってるけど、大丈夫かな。決める。だいぶきつかったな。ザクレロか。いやー、これはこの残りヒットポイントでこのザクレロ相手はきつそうだけど、倒せんのかな。しかもこんだけ離されるの、いやー効いてないよこれ。しかもガンダムも残念ながらマガジンの余裕がないので、射撃戦に移行できないっていうのもきつい。いや、あるあるぞ、マガジンが回復してる。くらえ。よし、さらにかわした。ピンポイント攻撃をもう一発浴びせる。射撃戦もね、パラメーターを振ってきたので取りましたね。はい。というわけで、本当にちょっとね、回もレベルも少し上げておきたいっていうのと、ハヤトが絶望的な状況ですが、攻略の方が進んでますので、次回ですね、また続きをプレイしていきたいと思います。